石垣市内の住宅街です。建物の屋上に設置されていた貯水タンクが風に煽られ落下し、車の窓ガラスが割れました。中台梅花横扫日本冲绳石垣島，强风豪雨把一座公寓水塔吹倒，从顶楼砸向地面轿車。大きな街路樹は根元から折れています。路上にはみ出して車道を塞いだため、そばを通る車が注意深く避けて走っていきます。大树都站不住，更别说停在路边的脚踏车了。梅花台风最大阵风风速每秒超过40公尺，创下石垣岛今年以来最强纪录。台风还造成石垣岛和竹富島共5220户民宅停電。朝ちょうど8時過ぎぐらいに停電してしまって、で電源がなくなってしまったのでちょっと困ってました。やっぱ停電がどのぐらいまで続くか。仕事がちょっとできなくなっちゃうので、それが続くのがいつまでなのかがちょっと不安ですね。空の便では宮古島や石垣島などを発着する便が欠航し、海の便も宮古八重山地区の航路は全便欠航となっています。从上一个台风轩岚诺到这次梅花，已经连续2个礼拜冲绳的雨没停过。眼看下一个台风南马都形成后，也是朝冲绳本岛奔去。当地想过风平浪静的日子，恐怕还得再等等。TVBS 新闻柯胜雄、林敏珍综合报道。掌握全球情势、国际新闻，全新选择 YT 频道 TVBS 国际 Plus， 扩大视野。欢迎订阅并开启小铃铛。